ここの奥の L 字型になってる小学校があるから、そこ行くね。はいよ。初めてやるの？絶対下で巻いた方が早いよね。いや絶対楽だってこの方が。回ってねえな。回んないの？回んないの？マジ？もう一個ちっちゃいやつじゃないの？入らないの？もうないよもう。どっちも合わんって。オリジナル企画だ。ちょっともうハニーバジャーで行くわ。でしょ。マジか。それ手に取ったからにはもう巻いといてよ。中途半端に巻いてほしい。やめてよ。全然わからんでしょ。めっちゃ近いね全然。こっちなんですね。こっちっぽいですね。いや、こうなんでしょうか。こっちと向こうなんですよ。こっち？わかんないな。何がどうなってんのか。こっち大丈夫なのかな。見えます？前出ます。
のなんかこれなんかなんか重機みたいなところの影にちゃんと狙ってるんで、あべそうですね。もうなんかびっくりした。まだここがスタンバイレディーゴー。了解です。正面今玉木さんリロード。ワンダウン。からも抜けてくる。ワンダウン。ゴールします。スタンバイ。レディーゴー。行きましょうね。真ん中ら辺から微妙な感じでいこうかな。端から攻めますね。
飛んできてる。そうですね。いや、まだいる、まだいる。ワンダウン。車まで前進するんで援護してもらっていいですか。ああ、来てる来てる来てる。いいですか。ワン、ツー、スリー。ありがとうございます。カウント51。マジか。